はい、乙女座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は12月後半のタロットリーディングをさせていただきます。もうついに12月後半ですね。早い。よろしくお願いします。それから12月20日に、YouTube ライブを行う予定です。夜の8時からですね。これはカペラノートの使い方説明や、あと来年2025年の大まかな流れを少し補足しながら解説しようかなと思っていますので、ぜひ参加できる方はリアル参加お待ちしております。そしてカペラノート製本版はもう完売になったんですけれども、 PDF はいくらでもありますので、よかったら乙女座さんの細かい流れを PDF でご覧になっていただければと思います。よろしくお願いします。では行きましょう。はい、よろしくお願いします。エンペラーの逆、フール、吊るし人の逆、女教皇、すごい大アルカナばっかりですね。逆ですね、これは。で、そしてペンタクルのナイト、そしてペンタクルキング逆、そしてカップ3逆。気をつけることは対策はマジシャンとワンド8とオラクルはペンタクルスのページです。そうですか。ちょっと星の話先にさせていただきたいんですけれども、ちょっと待ってくださいね。12月15日が満月になります。で、この満月は双子座で起きる満月なんですけれども、乙女座の皆さんからしたらすごく仕事への拡大みたいな形でエネルギーが影響しそうだなと思うんですね。もともと乙女座の皆さん今仕事運がすごく発展しているというか広がるよみたいな時なので、いい波に乗ってる方も多いと思うんですけども、それに対してこの15日の満月ってもっと感情的にも乗ってくるとか、もっと頑張りたいってなるか、もっとこんな風にしたいっていう希望があふれるか、もしくは仕事に対してのプレッシャーですね。どうしよう、こんなにやりたいのにできてないとかですね、いろんな考えが思いがあると思うんですけど、とにかく仕事に対して意識が向きやすく刺激を受けやすい時だと思っておいてください。この満月は別に満月だからいいとか満月だからダメっていうわけではなく、ただちょっとエネルギー的には緊張しやすい、マックスになりやすい感覚なので、自分がどんな感情を持っているか、どんな感情が膨らんでいるかということを意識して過ごしていただければと思います。そして12月の16日から逆行していた水星が順行に戻るんですね。これによってかなり過ごしやすくなるというか、目処が立ちやすくなる。お仕事の目処も立つし、自分がやろうと思っていること、勉強しようと思っていること、計画していることというのはスムーズにいきやすくなると思います。そして12月21日からまたね、光のスポットライトの当たる分野が変わるんですけれども、ここからじゃあ新しいことに挑戦してみようかなとか、チャレンジしてみようかなとか、何かもっと表に出てみようかな、宣伝してみようかなみたいな形になってくると思います。逆を言うならば12月21日までっていうのは自分の中で整えるとか、何か準備するとか、密かに計画していく、下準備を進めておくみたいな流れかもしれませんね。そして12月31日がまた新月になります。12月2回目の新月なんですが、この新月はね、乙女座で起こる新月なんですよね。ですから非常に乙女座さんは何か深く感じるものがあるんじゃないでしょうか。もう来年は絶対こうしたいとか、もしくは12月31日、今年本当に大きな転機だったなとか、いろんなことを踏まえて、そしてそこから新しくしていくっていう流れ、いい切り替えのタイミングだと思ってください。そしてカードで見ても非常に強いエネルギーがあります。おそらくもう入り口にエンペラーが出てるってことは、何かよっぽど大きなプレッシャーがあったとか、仕事での役割、今まさに携わっているところですとか、ご自身の人生において自分が主導権を握ってやらなければならないものっていうものがあり、それがあるけれども自分でできてるかできてないかわからないみたいな感じだと思うんですね。でもできているできてないという主観な判断はさておき、すごく頑張ってますねみたいな感じがあります。ここでもやっぱり女教皇が出てるっていうのは、女教皇っていうのは相当頭を使って情報を駆使してそれに乗っていってるっていうことだと思うので、非常に頑張ってるなと思いますし、そのためにもしかしたら何かを犠牲にしたかもしれないし、思うようにもっと下準備したかったのにできなかったみたいな感じもあるかもしれませんが、やっぱりここまでやったんだぞっていうような
自負、達成したかしてないかは別としても、自分でここまでやったよっていうその自負を持つことで、これまでやったことっていうのは消えないですからね。なんだかまるで自分は例えばテストとかでもこんなに努力したのにテストに不合格だったってなったらもうダメかって思うかもしれないけど、やった事実っていうのは消えないですから、たとえ何かのどこかの査定でのテストには取らなかったとしても、やった事実は自分の体の中にあるわけだから、それを使っていくらでも何かできますよっていうような感じがしていて、なのでなんだか今仕事とか社会がすごく広がってるがゆえに、責任とかね、何かそれに対して自分がもっとこうしなきゃいけないのにできていないとか、もっとこうしたいのにそれだけの時間が取れないとか動けないみたいな思いがあるかもしれませんが、もっと自分の解放していいよみたいな感じがあります。ここでフールが出ているので、なんかフールはこうゼロに戻るとかっていう意味もあるんですけど、なんだかその自分に対してのそのジャッジだったりとか査定が厳しい感じがするんですよね。でもどこかで自分がやってることって間違ってないとか、これは自分にとってプラスなことだっていうのは分かっているって感じがあり、すごいね、ペンタクスペンタクスペンタクスということでコートカードペンタクス3枚も出てるんですね。でペンタクスっていうのは自分にとっての価値あるもの、これは誰が見ても価値あるものなんですよね。でそれをしっかりと持ってるわけです、あと乙女座の皆さんは。でそれを自分で認めていくよって、それをちゃんと確認していくよっていうのが一番のこの12月後半のメッセージだと思ったんですね。今はまだ見えていなくても、でここからようやく見えてきます。ペンタクスのナイトということで、特別な力で自分がその価値を育んでいくとか守っていくとか育てていくっていう感じです。でそれがまたキングに育ちます。ただキングなんですけど逆位置になっているので、やっぱりせっかく育っているのに、せっかく成長しているので進歩もあるのに、ご自身ではなかなかその進歩を認めたくないとか、いやまだこれじゃないんです、まだこれじゃないんですって言いたくなっているような感じだと思いました。でさらにはカップの3の逆ということで、十分これは称賛にふさわしいとか、十分喜んでもいい内容なのに自分ではまだ喜びませんって言ってるような感じがしましたよ。なのでとても何か一定の状態とか状況まで持っていかないと自分ではうまくいってるというふうに思いにくいのかもしれないんですけど、カードが言われているのはもっと心を自由にしていいよみたいな、できるできないとか形としてそれが合格不合格とかこの状態になってるなっていないって関係なしに、自分が行ったこととか感じたこと全ては自分の血肉になってるわけだから、決してこの先の道が見えないように感じたとしても、必ずその先の道はあるんだよって言われてるような気がしたんです。でその先の道が見えてくるかどうかっていうのは、自分でその自分の価値を認めるかどうかだよっていう感じがしたんですよね。単に気をつけることとして言われてるのが、もうマジシャンにワンドの8って絶対始まるじゃんみたいな感じがあり、ご自身では見えてなくてもね、まだ自分で自分のことを否定していたとしても、いや始まりますよみたいな感じがあるので、やっぱ年末はいい区切りだなって思いますね。もう始まる準備できてるんじゃないですか。もう流れも来ますよね、こういうのが出てくると突然に。この流れを踏まえた上でちょっとお仕事のことを見させてください。仕事、ビクトリーということで、勝利、サクセスワンドの10、なんかすごいね、勝利にサクセスになんだっけワンドの10ということで、やっぱり頑張りたくなるんだろうなって思います。自分にその勝利の勝利とかサクセス成功とか、自分がうまくいくっていう、そのうまくいくんだって時って手を抜けない、もっと頑張る、精一杯やるみたいな感じで、ちょっと多少自分に負荷をかけてでもやりたくなるんだろうなっていうふうに思います。ただ何かのチャンスっていうのはやってくると思うんですよね、この12月末に。ですのでそれをぜひ焦らずにじっくりと自分の中でその価値っていうのを見つめながらできる範囲でやってみてください。そうすることで、たまたまこのデッキはサクセスっていうことになってます。これはカップの10で非常に喜びに満ち溢れている、喜ぶ価値があるんだよっていうことなんです、お仕事においても。そしてこれもワンドの6で勝利とかね、何かいい知らせが来るとかビクトリーっていうことで、お仕事においては何かしら自分の中でのやりがいや達成感や喜びを感じられるよというふうに出てるんですね。なのでそれを感じるためにものすごく頑張るのか、その頑張った後にじゃあもうちょっとやっとこうみたいな感じでやりすぎるのかわからないですけど、でも頑張ってるなって感じがあります。でも頑張りがいがある感じがしますよね、こんなのが出てるとね。
あと人間関係も見てみます。人間関係はソードの9、ペンタクルスの、クイーンとソードの5ということで、ここでペンタクルスクイーンも出てきましたね。ページナイトクイーンキングということで全部揃っているので、これまで、乙女座の皆さんが努力してきたことや関わってきたことや長く続けてきたこと、特にそれは人と一緒にやってきたことに関してはものすごいそれは価値に育ってますよっていうふうに言われているし、乙女座さんが持ち合わせているその技術や知識を必要としている人がいるなって感じがします。ただ感情的には人に甘えたりとかする余裕がないっていう感じがしますね。人のことを信頼して甘えるとか懐に入るっていうよりは、なんか自分はダメだみたいな、そういう他者から批判されるかのような自己イメージを持っているって感じがします。どうですか？どんな人だって称賛もされるし、もしかしたら批判されることもあるかもしれないし、それでも批判する人や称賛する人のフィルターでしかないわけで、自分の価値っていうのは自分で見ればいいだけのことだと思うんですけど、なんとなく恐れている感じがするんですね。他者に対して自分を悪く評価されることを恐れている。そして他者にもっといいことしてあげようということで、もっとなんか自分が自由を与えてあげようみたいなね、なんかそんな感じがあるんですけど、十分無理して与えようとしなくても十分いいと思いますよ。もうそのままで十分有能って感じ。この12月後半のねリーディングに関しては、いや乙女さん頑張ってますよ、十分ですよっていう感じがすごくしますので、それをあからさまに見せつけようとしたり表現したり証明しようとしなくてもいいし、対人関係においては少し気を使いすぎてしんどいんだったら無理して関わらなくてもいいと思いますよ。相手は関わりたくて関わってるわけだから。ただちょっと思うのは、役割とかそういう何かをしてあげるとかケアしてあげるとかちょっと置いといたとしても、やっぱり乙女座さんがもともと持っている素質として健康に関して知識だったり誰かをケアしてあげたいっていう思いはすごくやっぱり人間関係の中で膨らんでいく感じがして、それはとても人に受け入れられるので、ちょっと面倒くさいなとかちょっとしんどいなと思ったとしても、その自分のいいところっていうのは消さずに関わっていかれたらより一層安心につながるんじゃないかなというふうに思いました。また恋愛はね別で取っていきますので、ちょっと最後にもう一枚引かせてください。出てきたのはこのカードです。いかがでしょうか？何か思い当たる節があるでしょうか？皆さんもご自身の直感でねメッセージを受け取ってみてください。ジャーニーガイドということで、何かここから旅をしていくんでしょうか？すでに状況変わりましたよとか、働き状況、日常生活変わりましたという方ももしかしたら多いかもしれませんし、今とにかく社会が開かれているということは外に行く機会があるとか広い世界を見る機会があると思うので、ぜひね旅をしてほしいなっていう感じがします。なんか場所を変えるっていうのもすごい開運になるので、動くとね、なんかそういうメッセージかなと思いました。ということでここまでにしておきます。もし何かしたらよかったよとか分かりましたっていう方、通じましたよっていう方はぜひいいねボタンやコメントで教えていただけると嬉しいです。それではまたすぐにお会いしましょう。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。